とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、更新されました。今回も30回となってますね。エンチャントは特に良くない。行きましょう。まあ、めんどくさいやつがね、出てこなければ。なるほど。クリーパーいるか。今回クリーパー多いかもね。あっちか。はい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 。ちょっとこれ油断してたらやられる感じです。まあ1回だけかもしれないけど、まあ注意していきましょう。クリーパー多い気がする。いいかな。地雷はまああるかなと思うんだけども、どうだろう。ベッグスもあれだよね。あぶね。ビーストバーストするときがあるんで、そういうときは使うよね。ここ出ないか。しゃ、特に問題はなさそうね。下にもいるな。まだ終わり。はい、2回問題なし。ああ、ここはもうパワーシェイカーだよね。一応亀にビーストバーストはついてた。ここはクリーパー多そう。出てきそうな気がする。いや、気がするだけか。どうでしょう。あ、気がするだけだわ、これ。出ない。おお。なんだ、1回だけか。クリーパーがいたのは。あー、バーストクロス強いね。あー、ヌスットもこれなかなかいい。まあ、バーストクロス。あー、なるほど。この珍しいステージが、あー、ふー、珍しいステージのところね。ちょっと待って、エンチャント入れよう。 OK。おい空振りしてる。まだいるよね、絶対いるいる。はい、もういない。あ、いや、まだいる。はいはい、ここは結構いる。注意していかんと。クリーパー多めです。終わりか。全部で6体ぐらいクリーパーいましたね。ちょっとこう注意。あー、で釣り竿ありですね。いらんな。あー、待って、種持っていく。一応火力にもなるし持っていきましょう。はいはいはい。お、今日、おお、ちょっと待って、一気に出てきた。一気に出てくる感じだ。あ、でも嬉しいよ。一気に出てきて一気に終わるっていうのがベストだから。にしても出たね。あれ、下か。ああ、お前で終わりか。はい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 。クリーパー今のところもちょっと注意いりません。ちょっと武器と防具がないな。初期のやつもあんまり良くないから、できれば
ちょっといいやつ出てほしい。ここはクリーパーはいないか。いないっぽいね。危なっ。よし終わり。いやこっちいる。よしナイス。今回やーめちゃくちゃ出るね。めちゃくちゃ出る。あー違うんだよな。でもなんかそろそろ取っとかんといかんような気もするのよね。一応雪玉がついてるので、いや待って待って、エンチャントは待って、まだ雪玉使わなくても全然いけるし、これ武器になんかつけた方が絶対良さそうよね。待って待って、いい、いやもう弱い、もうどうしようもなく弱い。もうちょっと強くならんと、装備が弱すぎる。なんかちょっと使いやすいやつ出てこないかな。虚無剣まあ強いんだけど使いにくいっていうのがね。うん、重力さえついてればよかったんだけども、重力なかなかタワーでは見ないかな。やばい、本当に武器がない。いや、今から雷の杖持っていてもソウルたまらんだろうしね。まあまあ初見ですからこんなもんか。ここはあーなるほどね、ネクロいるっしょ。あ、いないか。よし、なんか怖いな。危ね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 、もう思った、そう来ると思った、そう来ると思った。危なっ。あ、終わり終わり。まあまあまあ全然大丈夫でしたけど、意外と今回一気に出てきて一気に終わる感じだよね。あー今この火力がない時だったらアップドラフトの方かな。でもね、愛のメダル欲しいな。火力がないからこっち、火力のある武器さえ持ってればね愛のメダル取るんだけども、今の状況じゃこっちの方かな正解は。 OK。 おお勝った。もうめちゃくちゃ硬くなってる敵が。終わり。うん、いやいい感じよ、一気に終わるからすごいいい感じ。あ、おっと、まあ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 これでしょうね。怒りもちょっとなんかいまいちな感じだったので、これでいきまーす、まあ、とりあえずはこれで。ああ、ミスった落ちちゃった。まあいいか。よっしゃ OK、 ナイスナイス、ある程度ここで落としたい、落としていきたいけども、あんま乗ってこないね。結構もう耐久力ない、ちょっと耐久力が若干足りないか。まあ初期よりはマシだけど、いや、いらない。ここ難しそう、なんか
いや大丈夫だ。あ、ミスった。ちょっと待って、なんかめちゃくちゃなってるめちゃくちゃなってる。急に出てきてちょっとびっくりした。はいはい、あ、いや全然倒せるんだ。ちょっと焦りすぎたわ。急にクリーパーいっぱい出てきたからだいぶ焦ったねアーティファクト全部使ったし。はいはいはい、あー、なるほど、エンチャンターの書があるからゴーレムありだね。で、虚無がこれにはついてる。まあ、ハプンでしょう。で、雪玉をつけてからの、まあいいか、いいや、とりあえずこれでいい。もう出ない、こっち。なんか今回一気に出る感じなので大丈夫でしょう。ちょっと待て、まずはエンチャンターを倒しつつ、待て、でもって多分あと下の方にいるんだけど、ここでクリーパーが出てきたことはないので大丈夫なはず。エンチャンターがいるでしょう。いや、いないのか。エンチャンターいない。上の方にいる、もしや。いや、でももう全然余裕ですよ。おしまい。あ、ドラ、ドラは取る。で、ボスが来ないね。こんな感じか。一気に行って大丈夫、大丈夫そうね。 OK。 大丈夫か。お、ここもなんかクリーパー結構出やすい場所なんだけども出なかったね。全く出なかった。いや、絶対いるかと思ったんだよね。いない。いや、余裕です。いや、今シーズン結構余裕で、で、さらに周回しやすいかもしんない。うん、意外と結構なんだ、装備に悩んだりしてもまだ13分なんで早いね。あ、だから商人だ、次が。地雷もねー、いいか。火力はね、アップドラフトより地雷なんで、まあボス次第だよな。スノーを上げたいけど、いや違う、もうね、このスノーはもう変えたいのよ。うん、変えたい。だからもう今回武器上げていきます。このスノー良くない。なん、嘘、ちょっと待って待って待って、これはなかなか辛いぞ。あ、でも全然余裕だった全然余裕で勝てた。あー、マジでか。失敗大失敗です。マジか。いやいや、ボーンクラブは絶対欲しいのよ。ボーンクラブ絶対欲しいの。だからもう、うん、ちょっと今のはスノーを上げるべきだったか。まあ仕方ないですね。いや、いい、もう火力もりもりでいきます。で、早めになんかね、スノーに変わるいいやつが出てきてくれればいいけど、どうでしょうかね。ナイス。ちょっと待って
結構痛い。待て待て待て、さすがにもうスノーの耐久力がなさすぎる。矢が出てるね。見落としてない。防具来て、来ないか。でパワーシェイカーももう弱いのよね。流れ込む魂を入れていった方が安全そうな気もするけど、いやこのままいきます。多分このボーンクラブが最終装備になりそうな気がするのよね。なんであとは防具ですよ。あ、まあまあ雪玉がついてるからそれなりにマシではあるか。危ない危ない危ない、危ないよ。あそこでのネクロはなかなか怖いね。まだ出んの？危なっ！おっ、ちょっと待ってもうポーション使ったけど全然意味なかった。はいはい、急に出てくるわけ。あー、オッケー、スケール、いらん、スケールだね。オッケーオッケー、いい防具出たじゃん。あ、で、ここがちょっとなんか難しい気がする。あー、臆病いいな。でも雪玉もいい。火力を取るか、どっちかっていう感じか。臆病、火力取ります。オッケー、火力もりもりでいきます。オッケー、どうせここは難しいから。オッケー、分かってる。いや、そうでもないか、そう難しいところでもなさそうね。はい、特に難しくないわ。よし、まあまあエンチャンターはちょっと鬱陶しいから早めに倒さなきゃいけないけど、もう特にそれぐらいだよ。危ね、まあまあ遠距離多い、遠距離多いから装備が下手なやつだったらやられるかな。よいしゃ、18回終了。まあそれなりっていう感じでしたね。あ、これもアップドラフトでしょう。うん、アップドラフト。もうパワーシェイカーいらんね。いや待て待て、あ、いや、あ、まだだ、パワー商人まだ出てない。だから一応持っとこう。これワンチャンあります。 OK、 危ねえ。おいおい、なかなかやね。よっしゃ、危な危な危な、なかなか出てくるね。まあ今回結構まとめて出てくるから分かっちゃいた。終わりか。あ、まだいるんだ。はい、19回おしまい。もう一気に攻めてくるタイプ。本当に召喚ビルドありだね。うん、召喚あり。いや、もう今さらよ、今さら持っていかんけど、最初から召喚でいって全然良さそうな感じです。わお、あれ、おいおいおい、変な動きしやがって。風使
界がちょっとね動きが読みにくいのよね。 OK、 じゃあもうパワーシェイカー弱い。オッケー、パワーシェイカーのパワーが全然、あーちょっと待って、キノコだな、うん、キノコ、キノコとパワーシェイカーを変えます。ここがパワーじゃなかった時がちょっとあれだからね。あー、まあ、パワーシェイカーで上げていってもよかったけども、まあいいさいいさいいさ、ボス戦だったらもうボンクラでいきましょう。まあ防具上げて最終的にボンクラブでもありだったけども、まあどうでしょうかね。エンチャは入れんでいいな、いいかな、うん、オッケー、一気に出てくるタイプだからオッケー、はいはいはい、いいね、一気に出てくるからガードストライクも入れていってもいいかもしんない。コグですわな、久しぶりに弓が変わった。キョム入れようか、3入れようか、ボス用に武器これでいくならちょっとついてないからね。 OK、 おここちょっと待って、ちょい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 、結構来るぞ。 OK、やりやがるよ、ここは。もう下はいない、いないか、いや、いたいたいた、意外とこっちもいる。で、こっちでおしまいですかね。まだいるの、あ、あっちにいた、なるほど、ぐるっと外側を回ってきた方がいいか、最初に。なるほどね。闇に変えようか。火力はないんだよね。まあ、クールダウンあるし、変えとけ。でもって最後の叫びでいいかな。 OK、 まあ、虚無は後から入れればいいし、とりあえずまずはこれで、うんうん、クールダウンで、おーい、おし、お、ちょっとだいぶ火力が高かったよ。よしよしよし、驚くほど火力高え。やっぱマグマ球見たいのよねこいつ。こっちの奥にはいない、こっち側出ない。おお、びっくりした、お前かお前なのか、いけ、もうめちゃくちゃ戦いにくい、あいつ。終わり？はいはい。あー、なるほど。ソーブレード火力出そうだけども、まあまあいいかな。いいか。うんうんうん。キノコソーブレードで衝撃波出していけば相当強いっぽいけど、まあまあいいさ、まだ出るでしょ、
もう出ない？いや、そんなわけないです。ここは、3回ぐらいポップするから。いや、しないか。あ、いや、やっぱりした。OK。もう出ないでしょ。いきます。はい。いいね。いいぞ。いや、これ、向こう側なんか出てない？これ。だよね。意外と、あ、なるほど。エンチャンターが出るまで まだこっちにも出るの？あ、25回は結構だるいよ。うん。ずっと出続ける。おいおい、なかなか多すぎない？25回敵むちゃくちゃ多いよ。はいはいはい、25回は長い。うん、強っ。キノコも、キノコじゃないわ、釣り竿を持ってきて、このカトラスだったら最強になれるね。でもまあいいです、そのまま行きます。今回攻略どんな感じで行こうかね。意外と釣り竿の装備が多かったんで、連射コントローラー持ってる人は、今回釣り竿面白そうです。OK。 なかなか手動でね、あれやろうと思っても難しいよね。うわい、食らってる。ここ多いな、クリーパー多い。よし、まだか。一撃では倒せるんだけど、多かったね、敵が。で、26回終了。はい、もう少し。いらんね。OK。たまにはね、バトルスタッフとかも使っていきたいけど、いかんせんそんな強くないんだ。あぶね、あぶね、あぶね。よし。危ねえ危ねえ、ここ、ああ、これもう落としまくろう。ちょっと待ち、こう、あ、待って、おお、ここ難しいぞちょっと待って、このね、狭いところで戦わん方がいいかも。ここなかなかむずい。あのタワーレイスがアホみたいに出てくる。うん、中央に行かない方が絶対いい。オッケーオッケー。できるならばもう落とした方が間違いないけど、落とせないもんね、なかなかね。オッケー。でチャンスがあれば落とすのを狙っていけばいいか。うん、もうほんとこの狭いところで戦うのは絶対避けた方がいい。はいはいはい、終わり。おお、だから27階はちょっと気をつけないと、うん、いけませんね。狭いところじゃ絶対戦っちゃダメ。あ、アップドラフト来た。 OK。 で最後ユニークだから、闇のアーマーダメー。あ、いけたか。いや、もうこれだよ。これでいきます。で、あー、なんか短い場所が出てきたね、最後の最後。一応虚無は入れときましょう。いや、必要ないかもしれない。あ、危ない。OK。
けどね。えい、まだ出るっしょ、まだ出るっしょ、多分まだ出るはず。どっち、こっちか。あ、違った、ここか。もう一回、え、出ないんかい。え、終わり。いや、なんか構えすぎてたか。まあ、いや、もう一回ネクロとタワーガード出てくるかと思いきや出なかった。ここはいらないっすね。では面倒いのはやめてください。おお、なるほど。はい、おい、まあ、うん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 、まあ全体的にそんなに難しくないし、一気に敵が出てくるんでやりやすいシーズンですね。どうだ、重力いらん。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。